尖閣諸島では、中国海警局が頻繁に侵入を激化する中、海上保安庁大型巡視船の体制が整いつつある日本です。今回は、巡航型アサナギを例に挙げ、日本の警護について詳しく深掘りしていきます。6000トン級が続々就役、全国で6隻体制となる中、尖閣強化は必須。黎明型と巡航型の違いってわかりますか？詳しく違いについても深掘りしますね。中国の動きは年々エスカレートする中、近平の中国国内での動きが崩壊との情報も、まずは経済崩壊で世界への投資ができなくなるのは良かったのか。2023年7月6日、海上保安庁の第10管区保安本部に、排水量6000トン超級の大型巡視船である、巡航型の2番艦である、アサナギが就役を迎え、同3番艦の弓張も、本年度内には、これに続いて配備される予定である。日本の海の警察として、その安全を守る行政組織である海上保安庁は、北は、北海道の第1管区から、南は、沖縄の第11管区までの11の管轄区に分けて、その警備を担当しており、第10管区保安本部は、鹿児島に本拠を置いている。海上保安庁においては、その規模に注目してみると、昨今は、中国海峡局の船舶が、恒常的に侵入を繰り返す事態となっている、尖閣諸島を担当区域に抱える沖縄に本拠を置く第11管区保安本部が、最も大きな比重を占めている。ご存知のように、尖閣諸島については、1970年代以降より、中国と台湾が、共に、自らの領土であるとの主張を行っており、富に、最近では、2012年9月に、同諸島を日本が国有化したことを受けて、中国海警局の船舶の侵入が激化している。中国側にしてみれば、この日本の尖閣諸島の国有化を政治的に阻む手段として、中国海警局の船舶の周辺海域への侵入を強化させているという背景があり、同諸島の実効支配を継続する日本の方針への反発を示すことを企図している。こうした中国側の動きに呼応することを、いやおうなく強いられた日本政府は、尖閣諸島を管轄区域とする第11管区保安本部に尖閣領海を警備する専従体制を敷き、2016年2月から、その体制を稼働させて現状維持に努めている。そうしたいわば日本の領海警備の最前線となっている第11管区保安本部に隣接する海域を管轄しているのが第10保安本部であり、鹿児島県、宮崎県、熊本県にまたがる広い海域における治安維持を担当している。この第10管区保安本部の体制を拡充することで、万が一の場合の第11管区保安本部のサポートを担い得る力を確保する目的があり、今回のような排水量6000トン超級の大型巡視船である、巡航型の配備が進められていると言えよう。単体の巡視船の規模という点においては、第10管区保安本部には、排水量7000トン超級の直島、レ、2名級の1番艦、黎明と2番艦の秋津島、同6000トン級の巡航型の1番艦、巡航、2番艦、アサナギという大型艦が配備された。冒頭でも述べたように、巡航型巡視船の3番艦たる弓張も、2023年度中には第10管区保安本部に配備される計画であり、同保安本部には、排水量6000トン超級の大型巡視船6隻が集うことがすでに決められている。この体制を俯瞰してみても、いかに、今の海上保安庁が、第10管区保安本部の管轄区を重要視しているかを雄弁に物語るものと解釈することができ、海上自衛隊と同じく、南西諸島方面の警備体制を厚くする方針であることが伺えるだろう。第10管区保安本部が所管する海域には、およそ900以上の島々が含まれるため、それらの島々の島民の方々の日常生活を支える船舶の往来も多いゆえ、豊かな海を利用した観光事業も盛んで、その海難事故への対応も必須となっている。加えて、第10管区保安本部の管轄地域内には、鹿児島県の仙台市組崎町に所在する仙台原子力発電所も存在しており、この安定稼働を支える上でも、周辺海域の警備活動は、
非常に重要な意味を持つと言って過言ではないと思われる。また、多くのエネルギー資源や食料、各種製品の原材料を海外からの輸入に頼る日本にとって、第10管区保安本部が管轄する海域は、最も重要な海上交易ルートでもあり、この安全の確保は、文字通りの日本の生命線でもある。こうした様々な理由から、第10管区保安本部には、充実した巡視船の体制構築が行われており、今回の朝凪の配備も、こうした背景に基づいて実施された大きな計画の一つであると見て間違いはないだろう。今回の朝凪をはじめ巡航型巡視船は総トン数が6742トン、全長が約 140.0 メートル、最大幅が 16.5 メートルという船体の規模を誇り、現在の扶桑型、元は瑞穂型巡視船に連なる形式の船舶と見さされている。扶桑型巡視船は現瑞穂屋島の2隻が建造されたが、総トン数が5259トン、全長が約 130.0 メートル、最大幅が 15.5 メートルであり、巡航型はこれを若干大型化させた巡視船だということができる。巡航型巡視船は機関部には4機のディーゼル機関を組み、豪渡し用 DAD 方式が採用されており、この機関部によって最大出力で3万6000馬力を発生させ、最大速力も25ノット以上と、排水量で6000トン超級の大型巡視船としては強力な足回りを備えている。海上保安庁の装備する巡視船の中では排水量で7000トン級という最大規模を誇る敷島型2隻やレ・イメイ型3隻も巡航型と同様に強力な機関部を搭載しているが、これらは基本の構造に高価な軍艦型が用いられている。それに比して、巡航型巡視船は、予算上からも、建造費の圧縮を図る意味で、通常の商船をベースとした構造が採用されており、敷島型やレイメイ型に比すれば、実に 35% ほども、安価な金額で、その性能を確保している。具体的に晴れ、イメイ型一番艦のレイメイが、およそ262億円の建造費が投じられたことに対して、巡航型の一番艦である、巡航は同およそ172億円で建造されており、日本政府の苦しい財政事情をカバーすることに成功していると言えよう。巡航型巡視船はおよそ56名ほどを定員としており、海上自衛隊の護衛艦等と比すればさすがに軍艦ではないために消費化が図られているが、兵装としても70口径の 40mm 単装機関砲1機と 20mm 多砲新機関砲2機を搭載している。また、艦尾に設けられた回転翼用の飛行甲板、そして、その格納庫には、艦載機となるユーロコプター、EC-225 シュペルピューマ、マークアヤイタスを、2機搭載可能な仕様となっており、標準で、艦載機2機を運用することが実現されている。加えて、遠隔操作が可能な放水銃も巡航型は装備しており、毎級の秋津島では70口径の 40mm 単装機関砲が2機装備されていたことと比べれば簡素化されてはいるが、建造費を考慮すれば妥当な仕様と考えられる。巡航型の仕様を見た場合、単体としての装備では敷島型やレイメイ型に若干劣るものの、建造費とのバランスで言えば十分な能力を有していると考えられ、予算上の制約からもこの方向が継続されると思われる。いずれにせよ、中国側が中国海警局の体制を強化し、尖閣諸島周辺海域への侵入を繰り返す事態への対応として海上保安庁の体制の強化を余儀なくされていることは明白であり、その意味でも財政負担を強いられていると言えよう。中国側は日本の尖閣諸島に止まらず、南シナ海方面においてもその大半を自国領だと主張することと並行して、周辺国との圧力を増してきており、最近ではフィリピンとの対立が激化していることも多数の報道で目にする。こうした事態を目の当たりにしても、中国との話し合いや経済的な利得を優先して
いたずらに刺激すべきではないとの意見もマスコミ上に散見されるが、アメリカの圧倒的な軍事力の優位が薄れつつあるある現状では、その傾向が改まることはないだろう。個人的には、日本の防衛を憂う中で、せめて中国側が装備している大半が、旧ソ連やロシア製のものをベースとした機材の有用性が低いことに期待するくらいしか方策が思いつかないが、きれゆえに、ロシア・ウクライナ戦争の成り行きが注目される。